わすごい57年ジャニーマンレリックのテレキャスターです。すごい綺麗に細かいチェックが入ってます。すごい。そしてこれがジムダン6105のフレット、すごく使いやすいフレット、ちょうどいい大きさですね。これもでヘッドもこんな感じです。でよく見ると綺麗な正根のメイプルが使われております。でネック裏、太めのテレキャスターのネック、すごく握りやすいです。でバックも綺麗なチェック、すごい雰囲気バッチリ。そしてなんといっても音が良かったです。